皆さんこんにちは。実況は私西岡、解説席には福西崇史さんをお迎えして熱い一戦をお伝えしていきます。福西さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。本日の試合は 1FSV 入るか。このシュートはディフェンスがブロックしています。本日のアウェーチームはどう見ますか。このチームの目標は注意グループへ。このシュートは外れます。ベル、ジェームズ・タバンガー、マインツ、これはビッグチャンスきたか。いい組み立てだったんですがボールを奪われましたね。スペースへのボール、スルーパスでしたが合わないか。シュートを狙う、止めた。今のは入って当然のシュートでしたよ。素晴らしい反射神経ですね。中に入れた。クロスを狙ってきますか。ここはパスミスになりました。ボールを失います。ここは縦をつくでしょうか。狙った、キーパーがこれを止めた。あの距離からのシュートをよく止めましたよね。ここに来て明らかに試合の主導権を握っていますね。このコーナーでサポーターの声もひときわ大きくなりました。まだ距離はあります。悔しそうですね。そうですね、ちょっと辛そうですね。走り込んだ味方にスルーパス。試合中盤、ここで先制点が決まりました。嬉しいゴールですね。この得点が試合を大きく動かしそうです。いやー、これは意外な展開となってきました。シュート数で完全に圧倒しています。そうですね、戦術がうまくはまっているんじゃないでしょうか。違うアングルから見てみましょう。ジャンパウル・ボエチウス、前が空いている。パスを折り返します。チャンス、ここでシュート。カウンターアタックに入るか。サイドにスペースがあります。ここはシュート。ボールをがっちりとキャッチです。キーパー反応した。ボールを弾く。危険な位置です。緊張感が増してきます。中の選手にクロスを入れた。これはコーナーキックでしょうか。ボールはゴール前、ゲザー。キーパーの見事なセーブ。近距離からのシュートに見事に反応しましたね。ボールを入れました。ここは枠を捉えきれません。ジャンパウル・ボエチウス、スルーパスを狙います。シュートを打ってきた。このシュートは大きく外れました。角度が全くなかったですから無理に打たない方が良かったかもしれません。エドゥ・エスポシト、このパスは簡単にカットされました。スペースへのボール、いいパスだ。
これはポストゴールを狙う。このシュートは残念ながらゴールの枠。スコアは変わらず1点リードのままです。サイドのスペースが広く空いています。真ん中にクロスを上げた。ここはキーパーが簡単に抑えました。ゲザリ、いいパスとは言えません。簡単にボールを失いました。ひとまず前に出しました。前半が終了します。後半戦が始まります。あっとこぼれた。最高のボールが出た。シュートは外れていきました。追加点なりません。決めておきたかった場面ですね。エドゥ・エスポシト、ジャンパウル・ボエチウス、チャンスだ。ここはよくスペースが見えていました。ほ、シュートだ。入りました。試合はまだ中盤ですが、さらに点差が開いてしまいました。これで2点差です。この点差を埋めるのは簡単ではないですよ。今日はこれで2ゴール目、ハットトリックもあるんじゃないですか。ヘディングでした。ナイスヘッドです。頭でうまく合わせました。よく押し込みましたね。最高のコースを狙いました。選手が交代します。ひときわ大きな歓声を受けていますね。ゲームの中心になっていましたからね。サポーターの気持ちも分かります。ボールを取った。どこへ出すのでしょうか。中を確認したい。このボールは止めただけ。クリアできるか。これはカウンターを狙えそうです。決められるか。カウンターは不発。守備が定位置に戻りました。ボールを持ちました。何をするんでしょうか。走り込んだ味方にスルーパス。いいボールでしたが、ここはクリア。低い位置でボールを受けました。このパスはダメでした。通りません。プレスを受けます。ボールが足につきません。絶妙なパス。イエス、ゴール決まった。これは綺麗なゴールです。うまくコントロールしてスペースを作っていますよ。それでこのシュートですか。これは恐ろしいですね。コントロールしたシュートが決まりました。あそこに打たれてしまったらキーパーはどうしようもないでしょうね。かなり一方的な試合展開です。いい形でゴール前まで持ってきました。ここで一旦ペースを落としてボールを落ち着かせます。あっとこぼれた。相手チームが優勢に試合を進め、
ホームの素晴らしいスルーパス。これは味方に通らないか。シュートだ。来た。ゴール決まった。こんな近くで持たれたらなすすめなしでしょう。最後はキーパーも防げません。はい、自分でシュートを打ちに行く選択肢もありましたが、確実にパスを選択しましたね。大量リードを許した状態で再びキックオフです。ジャンパウル・ボエチウス。ボールがこぼれた。どちらが取るでしょうか。ゲザリ。ちょっとコースが甘くなったか。カットされます。振り抜いた。ナイスシュート。ゴール決まった。素晴らしいシュートがボールに突き刺さりました。今日はもう完全に乗っています。こちらのカメラからの映像です。ここで選手交代です。ベンチに下がる選手にスタンドからは大歓声が上がります。素晴らしいパフォーマンスでしたからね。今日は一番良かったかもしれませんね。ボールパーソンからボールを受け取ってスローインに入ります。ボールをサイドへ展開します。前が空いている。ファーポストに入れた。シュートはポストへ。あと少しずれていればゴールでしたが、枠に嫌われましたね。選手が倒れていますよ。肉離れでしょうか。ボールを奪いました。さあどう組み立てるか。ケビン・アクポグマ。ディフェンスの選手が止めた。カットしました。ここはどうするでしょうか。ゴールキーパーの果敢な前進でした。ボールをしっかりとキープ。打ってきた。素晴らしいセービング。またもコーナーキックです。中に入れた。キーパーがコーナーをパンチング。真ん中にクロスを上げた。シュートはディフェンスに当たりました。これはコーナーキックですね。ゴール前に入れた。この攻撃は実を結びませんでしたね。ここでゲームの終了を告げる笛が鳴りました。チームは今日の試合を勝利で飾りました。福西さん、内容的には圧倒していたと言えるでしょうか。そうですね、決めるところで決めたのがこの点差につながりました。今日は素晴らしい